は事務所の優位は下がらず、事務所の中が油でいっぱいになってしまった。そしていよいよ事務所の引っ越しを予定するのだった。前回のホロライブ昼時だな。山田殿もおらぬし、余がみんなに手料理を振る舞うとするか。みんなが何かを必死に訴えているが、なんて言ってるか全然わからん。まあいいだろう。野菜炒めでも作るか。